はい、どうも皆さんこんにちは、ボロボックスでございます。さあ今回も夢みどり実況 RE2024 やっていきましょう。バタフライエフェクト分岐点が笠原くんに傾きました。今回一番最初に攻略するキャラクターは笠原くん。彼で決まりだ。よし、一緒に飯食おうぜというわけですね。前回ちょっと険悪なムードになったんですが、まあ上級生の登場により仲直りできたみたいですね。うん、どこで飯食う？屋上？俺が返事をする前に笠原は教室の中へ姿を消してしまう。慌ててその後姿を追いかけた。後ろ姿か。教室に戻ると早速机をくっつけて昼食に入った。うん、笠原は大口を開けてメロンパンにかぶりついている。なぜ菓子パンから先に食べるんだ？甘いものは最後に食べるのがセオリーじゃないのか？あのさっきありがとな。あからさまだぜ。もう頬が赤いのか。もう始まってる BL ゲーム、 BL 展開、ありがとう。顔を見るのが照れくさくてパンをかじりながらそうつぶやいた。マジで青春だね。我ながら分かりがたい、言葉選びだが、笠原には通じたらしい。パンを頬張ったままいいってことよと返してきた。水沢ってあんま喋んねえ代わりに結構顔に出る方だよな。めちゃくちゃ占領してるね。購買のパンを。大丈夫こんな買って3年生に消されない？どういう意味だよ。ほら唇尖った。にやりと口角を上げて笠原が指を指す。思わずパッと口元を押さえるとますます笑われてしまった。うん、もう出来上がってますね。さっきのやつみたいなタイプはさ、怒った顔したら呆れてくし、困った顔すっと図に飲んだよ。だから適当に笑っとけばあんまひでえことにはなんねえから。笠原はそう言いながらチョココロネに手を伸ばす。だからなぜ甘いパンを先に所有するんだ。しょっぱいパンはこの2種類か、メロンパンとチョココロネ。それにしてもノリと勢いのままに行動する男だと思ってたから今の言葉は少し驚きだ。だいぶ人間観察に富んでいるわけですね。お前っていつもそんな風に考えながら動いてるのか？その言い方だと俺がすげえ腹黒みてえじゃん。笠原くんのお腹は真っ白通り越して透明ですよ。スケルトンですよ。あんた？それはグロい。前さ転校続きだったって話したろ？ああ、しょっちゅう引っ越してたって言ってたな。そういうの繰り返してっと自然と周りに馴染むの上手くなんのよ。揉め事とか起こさねえに越したことねえじゃん。確かに疲れるからね。そういうものか。大家族で育つと人の機微に敏感になるというのは聞いたことがあるが、笠原のそれも似たようなものだろうか。確かに中等部の頃から笠原が誰かと衝突するところは見たことがない。笠原の周りにはいつも笑顔があった。あの時廊下で笠原の転校の話を聞いた時、俺が感じたのは親近感だった。真逆のような笠原でも俺と同じように居心地の悪い思いをしてきたのだろうと。でもきっと違う。笠原は俺よりずっと器用な男だ。お前なら誰とでもすぐ仲良くなれそうだよな。え？なんだよ急に。別に、なんとなく。俺はそういうの苦手だからすごいと思うよ。人に合わせるのは苦手だ。無理に歓迎ん違う併合違う、迎合かなするくらいなら一人でいた方が気楽でいい。近くにいれば雑談程度ならするけど、
休日に連絡を取ったり一緒に遊んだりしたことはほとんどない。なんだろうね、良くも悪くも、めんどくさがりなのかな。まことくん割と興味がない、煩わしい、どうでもいい、どうせいつかは離れていく相手なんだから。でもどうだろうね、高校時代の仲間ってなんか死ぬまで仲間ってイメージあるけどね。でもさ、俺みてえになりたいわけじゃねえんだろ。水沢って大勢でつるむタイプじゃなさそうだし。まあそうだけど、ほら水沢の方がすげえって思うよ。人に合わせんのってしんどいけど楽だからさ。俺もどっちかっていうと笠原くんよりかな。なんだろう、自分の考えで押し通して他人と違うことっていうか、他人の意見に乗らないって相当難しいと思う。それだったら人に合わせた方が楽だからね。ふっと微笑んだその表情には見覚えがあった。いつかの放課後に見たあの横顔。笠原、さっきカレーパン渡すんじゃなかったぜ。笠原直樹一生の不覚。このカレーモードになった口をどうすればいいんだ。カレーパン渡しちゃったんだっけ。そっか、だいぶ失敗だね。ちょっとさすがの笠原くんも前回焦っていたのか。お前のシリアスは3分しか持たんのか。笠原の叫びに相づちを打ちつつ残りのパンを消化していく。普段通りのありふれた昼休みが過ぎていた。一日の授業が全て終了し連絡事項を終えた菊池先生が担任と共に教室を後にする。帰り支度を始める生徒たちに、なんだっけ、あれ帰り支度、生徒たちに俺も教科書をカバンに押し込んでいく。じゃな水沢、 See you tomorrow。 あれ今日はバイトか。あれ今日は早いんだな。ああ、バイトあっからな。企業戦士笠原と呼んでくれたまえ。何のバイトしてるんだっけ。なんかファストフード店だっけ、マックとかで働いてた気がする。学生バイトが何言ってんだ。教科書を詰め終わった。カバンを肩に担いで教室を出る。二人の仲は修復されたようですね。あ、水沢先輩。この声は小野寺くんか。陽気な声とともに小野寺が後ろから回り込んできた。ああ、これあるキャラクターに物語傾いても他のキャラクター干渉してくるんだっけ。先輩、今帰りですか。俺もなんです。偶然ですね、運命ですね。いや、授業が終わるのって全学年ほぼ同時だから、部活とか委員会がないなら結構な確率で。せっかくなんで一緒に帰りましょう。聞け。笠原といい、小野寺といい、勢いに任せて突っ走るのはやめてほしい。いっそ無視してしまうか。そういうところやさ、若人くん。そういえば先輩がよく読んでる作家さん、先月に新刊出してたんですね。ほら、銀行強盗の話を書いてた人。ああ、あの作家新刊出してたのか。あれ、知らなかったんですか。最近は新刊のチェックしてなかったからな。そっか、出たのか。出ましたね。あさっては学校休みだし、週末に家でゆっくり読書とか楽しそうですよね。はあ、会いに行きます。付き合いますよ。先輩。書店を出ると街の喧騒が耳につく。先輩、
待ってくださいよ。自動ドアの向こうから小野寺が走り出してきた。ああ、結局2人で買い物行ったってわけか。大丈夫これ。笠原くんに見られたら、おお、俺の誘いあんなに断ったのに、あいつと一緒にすんなり図書店から出てきたぞとか見られたらやばいぞ。何が新刊だよ、ただの文庫版じゃないか。しかも小説じゃなくてエッセイだし。なあ、これはやられたな。口実だったわけか、小野寺くんの。すみません、でも買うんですね。せっかく南大倉まで来たからな。たまにはエッセイも悪くないし。どの辺で笠原くん働いてるんだ。おい、笑うな。はい、だ、笑ってません、笑ってません。あ、荷物持ちますよ。返事する前に俺の本が入った袋は小野寺の右手に移行してしまった。強引に奪われたこと文句を言うべきか、持ってもらったことに感謝を言うべきか、間を取って何も言わないことにしよう。ああ、選択肢だと思った。水沢先輩、俺こっちの店にも寄りたいんですけど、いいですか。そう言って小野寺が指したのは、書店の隣にある CD ショップだ。別にいいけど。本当は良くない良くないんだ。店には小野寺だけで行かせて俺はさっさと帰りたい。しかし奴に人質ならぬ、あ、そっか、本質を握られている以上、あー賢いんだな小野寺くんも。俺だけ立ち去ってしまうわけにもいかない。経験上俺は帰るから本を返すなどと言うと、ごねにごねるのは目に見えている。おとなしく付き合ってやった方が最終的には一番労力を使わずに済むのだ。ああ、これは笠原くんの教えか。先輩、何してるんですか。早く行きましょうよ。はいはい。士官と、後悔をため息に乗せ、俺は CD ショップへ足を向けた。新譜が出たって聞いて楽しみにしてたんですよね。ネットで買ってもいいんですけど、送料とか結構高いじゃないですか。わあ、興味なさそう。ないからな、興味。店内には至る所にアーティストたちのポスターが飾られている。正直俺には区別がつかない。かろうじてわかるのは性別と人数の違いくらいだ。あんまり音楽は聴かないのか。小野寺の方を見ると2枚の CD を両手に持って何か悩んでいた。どちらも緑色の長い髪を2つ結びにした同じ女の子が描かれている。よく見かけるけど、なんかのアニメキャラだろう。あれ、この P も CD 出してたのか。新曲の再生数すごかったしな。でも2枚買うとお金が。よくわからないからあいつは放っておこう。小野寺の買い物が終わるまで店内をぶらつくことにする。隣の書店には時々買い物に行くけど、こっちの店に入るのは初めてだ。あれ、ふと一つの棚に目が止まった。なんだろう、何かが気になる。立ち止まってずらりと並んだ CD を眺めながら違和感の正体を探していく。あ、これ並んだ CD の一つに手を伸ばす。黒い背景にロゴが書かれたシンプルなものだ。そのロゴに、見覚えがあった。幾何学模様の中心に書かれたファーダの文字。笠原が教室で話していた欲しいけどなかなか見つからない CD だ。そんなにひょいってあるもんなの。よく見ると、あ、再入荷ねと手書きのポップが付けられている。なるほど、笠原が探したときはもう売り切れていたのか。明日、笠原に教えてやろう。喜ぶかな。あ、先輩ここにいたんですか。終わりましたよ。付き合わせちゃってすみません。大丈夫かな。こんな二人の時に他の男のことを考えちゃったりしてさ。誠くん。いや、気にすんな。先輩、嬉しそうですけど、何かありました？まずい。
え？いや、気のせいじゃないか。顔に出てたのか。本当に分かりやすいんだね。怪我な顔をしている小野寺を置いて出口に向かう。入ってきた時よりも足取りは軽くなっていた。この後に何が起こるかも知らないで。何が起こるの？笠原が水沢を意識しだしたのは中等部の時、3年次に同じクラスになってしばらく過ぎた頃だった。学年が変わって新しいクラスになり数ヶ月、そこそこ仲のいい相手もいて毎日バカみたいに騒ぎながら過ごしていた。だけど毎日が楽しいわけじゃない。まあそれそうだね。あの日もそうだった。あの日は昔の夢を見て、そのせいで朝から気分が乗らなくて。でさ、信じらんねえよな。うわ、マジありえねえなあ。あ、まあそっかもな。これ腹痛い時の俺かな。まあ全然ジャンルは違うんですけど、まあ、あの周りのテンションと自分のテンション違う時って大体こうなっちゃいますよね。うん、この場合辛いですね、笠原くん。テンションが違いすぎる。自分はね、すごい嫌な思いをしてる時に周りテンション高いとちょっとしんどいですよね。うん。お腹痛くなった時もそれなんですよね。うん、苦痛を味わってるの自分だけで周りはヘラヘラしてるんで、おい早くトイレに行かせてくれってね。なんだよ、テンション低いな。そうそう、らしくねえぞ。つうか、お前本当に笠原か？おとなしい笠原とか偽物だろ。これ宿命ですよね。うん、毎日テンション高いとこうなります。その言葉に他の友達から笑い声が上がる。そうだ、笑わなくては。明るくてお調子者で、それが笠原直樹なのだから。楽しくもないのに笑って、無理に周りに合わせて、それって虚しくならないのか？な、聞こえた声に驚いて笠原、とっさにその主を探した。彼は確か、名前は水沢だ。あー、もともと黒髪だったんだよ。こんな絵あったっけ？こんな絵あった？あ、確かに笠原くん今の髪の色ちょっと、なんだ、根元の毛黒いから染めてるんだね、やっぱり。彼は確か、名前は水沢だ。クラスの中では比較的優等生グループに入るやつだっけ、と記憶を漁る。あまり自分と会うタイプではないから、今まで挨拶以外で話をしたことはほとんどなかった。言うこと聞いてヘラヘラ笑ってないと、お前を嫌いになるような連中が大事なのか。自分に話しかけているのかと思った。彼が携帯電話を耳に当てているのを見て、違うのだと悟る。誰に電話してるんだろう、気になるね。電話の相手は友人か誰かだろうか。俺だって人に嫌われるのは怖いけどさ、偽物の自分しか好きになってもらえない方がもっと怖いよ。なるほど、これが誠くんの性格か。確かにガラケーだね。今の人たちってガラケーわかんのかな。怖いですね。その時芽生えた気持ちを何と呼べばいいのか、笠原には分からなかった。分かるのは水沢の声をもっと聞いていたいということだけ。別の誰かじゃなくて自分に向けた言葉が欲しい。この瞬間恋心に変わったってこと？笠原直樹を見てほしい。なるほどね。相手が何か言ったのか、水沢が微笑んだ。ああ、その顔を自分にも。授業が終わり、昼休み、開始とともに教室の音量が上がる。まあ、終わった終わった。
俺たちは自由だ。まだ午後の授業が残ってるけどな。意味のない軽口を叩きながら、弁当を広げる。いつもは購買に駆け込む笠原の机にも今日は、弁当箱が置かれている。当然のように机をくっつけてくるのにももう慣れた。なあ、笠原は今日バイトあるのか？んにゃ、基本連続ではシフト入んねえようにしてっから、昨日入ってから今日はなし。水沢はバイトしねえの？兄貴がそういうの厳しくてさ、小遣い足りないわけでもないし、大体バイトなんか始めたら授業についてくの大変だろ。そっか、試験前だけ頑張っときゃ大丈夫じゃね。そう、笠原くんは秀才なんだよね。こいつ自分の頭がいいからって。なんでそんなにバイト頑張ってんだ？欲しいものでもあるのか？まあでも大体高校生バイトするイメージだけどね。でもここなんか進学校ってバイトこれは偏見ですが、バイトしていいイメージなかったんですけど、まあそんなこともないですね、私の通ってた高校実業校なんで、ガンガンバイトもしていいし、免許取ってもいいしだったんですけどね、懐かしいですね、もう何年前だろうね、私が学生だった時代は遠い目。あ、そういえば私の高校時代の同級生の旦那さんが、今回のオリンピック、パリオリンピックかなの、日本代表選手に選ばれたそうなんですよね。おめでとうございます。すごいこともあるもんですね、同級生の中からね、そういう、旦那さんとか出てくるのは。ちょっとね、オリンピックは正直今まで見てこなかったっていうか、スポーツがそこまでね興味なかったんですが、今回見てみようかなと思います。出たら応援したいですね。そりゃいろいろありますとも、彼女とか恋人とかラバーとか、あとはまあ社会勉強的な。これなんだよな、これ大事です、社会勉強。高校生のうちにバイトすると多分全然違います。就職してから一番最初、ギャップに狂ってずっこけることがないと思います、ある程度ね。社会ってこんなもんだな、働いたらこういうもんだなって知っとくと全然違うと思います。金で恋人かを聞く、こいつは。まあ実際小遣い少ねえしな、働かざる者食うべからずってのがばあちゃんのモットーらしくてさ。なかなか厳しいおばあさんのようだ。一月5000円ってひどくね。でもそんなもんじゃないの、いけるでしょ5000円だったら。いけね、最近は物価上がって十分十分だ、それ俺の道場返せ。一体何にお金使ってるんだ。まあ冗談は置いといて、実際服やら何やら買ってっと意外と飛んでくんだよな。そんな、でも服ってそじるかな。やっぱりおしゃれさんはいっぱい買うのか。水沢もバイト始めんならさ、俺んとこに来いよ。店長も人足んねって言ってたし。もし始めるならお前のいないところに行くっつうの。なんでだよ。なんでって、なんで学校の外でまで笠原に付き合わないといけないんだよ。あ、大丈夫これそっかそりゃそうか、やっぱりこうなるよね。その時の笠原の声が想定していたよりも沈んでいるように聞こえて、思わず箸が止まった。誠くん、まあ人の感情に流されないのはいいけど、なんだろうね、あまりにも人の気を知らなすぎっていうのも罪ですね。あ、いや言っとくけどな、うちのバイト先には可愛いバイト仲間とか美人の常連さんだっているんだからな、後で紹介しろって言っても知らねえぞ。これひょっとして誘導尋問みたいな感じなんじゃないの。
ここで誠くんがムンケくんかどうか品定めしてるんじゃないか。でそれでノンケくんじゃないって分かった瞬間、猛烈なねアタックが始まりそう。全員男だけどな。あ、男だったな。いいね。男かよ。髪長いから女だと思ってたのに。男の挑発は法律で禁じるべきだ。なあ、アホな理由で法律変えられてたまるか。畜生、ちょっと言い過ぎたかななんて思った俺がバカみたいじゃないか。これこの笠原くんのテンションのおかげで誠くんも自分の過ちに気づかないままなんだろう。で、なんで急にバイトの話を。ああ、今日の放課後空いてるか聞きたくてさ。あ、そっか、昨日の CD ね、教えてやんなきゃ。なんだ、デートか殴り込みか、それともまさか。お前が探してた CD 見つかったから買いに行かないかって言おうと思ったんだけど、やっぱやめとく。ノー、行く行く行く。大事なことなので笠原くんは3回言いましたよ。そしてもう一度行く行く。言い過ぎだろ。で、俺の探してた CD って。忘れてんのかよ。でもこれは笠原くんも嬉しいですよね。ああ、俺の好きなファードのことを覚えててくれたのかってね。放課後になり、下校準備を終えた俺と笠原は揃って教室を後にする。何が楽しいのか、笠原は上機嫌に鼻歌を歌いながら歩いている。そういう行為が、行動が許されるのは小学生までだと思うぞ。何の歌だそれ。よくぞ聞いてくれた。これはかの有名な直木笠原の作曲した。つまりお前が適当に作った曲なんだな。 That's right。 ため息を吐く俺とは対照的に笠原はますます上機嫌だ。そのうち踊り出しそうな。そうなったらとりあえず置いていこう。水沢先輩、まずいですよ。笠原と頭の悪い会話を繰り広げていると廊下の向こうから小野寺が駆けつけてくるのが見えた。あれ、何か用か。つうか廊下は走んなよ。用はないんですけど、水沢先輩が歩いてんの見えたんで。偶然ですね、運命ですね。というわけで一緒に帰りません？うん、デジャブだ。キラキラした目をしてくる小野寺には悪いが、何分会いに行くかな。今日は戦略がある。大人気だね。いや、今日はこいつと帰るから。そう言って戦略元へ、笠原の方を指さした。やば、バチバチだな。でもなんでこんな敵むき出しなんだ。ああ、さっき運命とか言ってたからか。オンドラ君が先に敵を向き出したのは笠原くんか。意外だな。てっきり小野寺くんの方が嫉妬深いと思ったけど、まあ今回笠原くんパートだろうからね。笠原？そう、水沢は俺がいただいたのだ。うん、これは排除対象だな。怖いな。でもこの二人初対面だよな。まあ小野寺くん笠原くんのこと知らなそうだったから。初対面でもやっぱり敵意をむき出すもんか。いただいたってなんだよ。ずるいですよ。ずるいって何がだ。早い者勝ちだ。残り物には服があるんです。おい、残り物だったのか。止めようと思ったが俺の言葉は聞こえていないらしい。意味不明な言い合いは続いていく。先に帰ってしまうか。こいつらなんだか似た者同士っぽいし、もうこの二人で仲良く帰宅すればいい。よし、行くぞ水沢。先輩、次は俺と帰りましょうね。
意識をあさっての方向に飛ばしている間に不毛な口論は収束を迎えていた。先導するように早口で歩き出した笠原について、廊下を歩く。本当の笠原くんが見え出している。頻繁に見えるようになってきたな。さっきまで無駄に騒いでいた笠原だが、おのじゃらと離れた途端に静かになってしまった。怖い。大丈夫、闇深いな。笠原にした珍しいこともあるんだと思いながらも少し後ろを歩いていく。うん、深刻になってるな。小野寺君は全然そんな感じじゃなかったけど。あれってさ、どういうことなのってね。どういう関係、小野寺君とは。え、さっきのやつ。ああ、小野寺のことか。あいつがどうかしたか。そういえば笠原と小野寺が話をするのが先ほどが初めてなんだよね。元から知り合いだったのかと思ってしまうくらい自然に会話してたけど、まあこれがそうだね、笠原くんの強みであり欠点でもある。それにしても今日の笠原は様子がおかしい。確かに一日のそれを見てるとテンションのガタつきが見えるね。ほつれが見える。本性が見え始めている。あいつ学年違うよな。なんであんなのと知り合いなんだよ。いつ知り合った。急に。いや、それは学年違っても友達はいるだろう。そんなに。ごく自然のことだけどな、別学年に友達いるくらいは。あんなのってお前な。なあ、いつ知り合ったんだよ。これは本格的に様子が変だ。小野寺との口論で機嫌を損ねてしまったのかもしれない。それだといいんだけどね。中等部からの知り合いだよ。ふん。まあ言ってもそうだろうね。知り合うんだとしたらそうだし、笠原くんもそのはずだ。笠原は気のない返事を一つこぼしてまた唇を閉ざしてしまった。もうあったあった。まだあってよかったね。目当ての CD を見つけて笠原が歓声を上げる。学校を出るまでは押し黙っていた笠原も電車に乗り込んでからはいつものようにはしゃいでいた。笠原の機嫌が治って本当によかった。あまり人と関わることが得意ではないため、ああいった状況にはどういう反応をしていいのかわからない。店についても笠原があのままだったらどうしようかと俺は内心で戦々恐々としていた。マジサンキューな水沢。いやー、どこの店探してもなかったんだもんな。でも俺がこれ欲しかったってなんで知ってたんだ。前に教室で話してただろ。昨日この店来た時に見つけたんだよ。お前に教えないとって思ってさ。これは機嫌治るんじゃない。だいぶ嬉しいと思うぞ。あ、まことは俺のことを見てくれてたんだってな。わざわざ俺のために。このセリフ重いな。なんかな、今となっては。うお、俺超愛されてる。むしろ超愛されてる。ついでだって言ってんだろ。抱きつくなバカ。店内に笠原プラス俺の声がこだました。お前のせいだぞ笠原、すげえ恥かいた。結局あまりのうるささに店員さんに怒られる羽目になってしまった。そんなに。書店だったらね、なんとなくわかるけど、別に CD ショップではしゃいでも、まあ限度があるか、どれだけはしゃいだか。どこかの師匠のように笑顔のまま背中に犯人を背負う店員さんの姿は軽くトラウマになりそうだ。そんな状況でもしっかり CD を購入した笠原のズブッとさには、もはや感心すら覚える。どっちの嬉しさだろうね。 CD があった
嬉しさなのか、誠くんが自分のことを見てくれていた嬉しさなのか、そんな笠原、 CD が手に入ったのがよほど嬉しかったのか、さっきから気持ち悪い笑みを笑い声を漏らしている。気持ち悪いってなんだよ。俺のアイアンハートにひびが入ったぞ。あ、声出してたか。アイアンハートへのツッコミはなし、ね、本来ならガラスのハートというところをあえて鉄と表現し、ギャグの解説ほど寒いもんってないよな。うわう、街の喧騒に負けないほど騒がしい笠原に道行く人が振り返ってクスクスと笑っている。俺まで笑われている気分だ。離れて歩こう。いやー、それにしても水沢くんがね、俺のためにね、俺のために急に本性をあらわにし始めた。強調すんなバカ、ついでだって言っただろうが。ツンデレな水沢くんも素敵で、水沢は昨日何の CD 買ったんだ。あんま流行りもん聞きそうにねえよな。これ大丈夫かな。いや、小野寺の誘いで仕方なくとか言ったらまた機嫌損ねるぞ。俺は買ってないよ、人に付き合わされただけだから。な、人？小野寺だよ。あ、ほら廊下で会った一年、あいつが CD 買いたいって言うからさ。まずいね、人の段階でこんなに反応するもんね。もはや自分以外の人とつるんでいるのがそれ自体が気に食わないようだ。これは面白くなりそうだな。また小野寺くんの名前を出してしまった。さっきの一年だ。人ってだけで反応するのに小野寺なんて聞いたら、笠原くんどんな反応を取ってくるだろう。はい、ということで今回この辺で以上とさせておきます。ね、楽しみが次回に取っておくとしましょう。戦慄のね血まみれのね次回気になりますね。それではまたお会いしましょう。バイバイ。